大家好，我是萌翔翔我的 Yuki 元ちゃん。はい、というわけで本日はですね、じゃじゃん。今お家の中に入ってる子なんですけれども、うん、この中にいる子を紹介したいと思います。何がこのケージにいるかというと、ステップレミングという子がいます。でこのステップレミングなんですけれども、僕の事務所に届いた牧草の中に紛れ込んでいたんですよ。で牧草を使おうかなと思ってこう段ボール箱に入ってたんで、出したらチュロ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 って段ボールの端の方で動いて、え？ネズミが入ってるみたいな感じって思って、動物病院の先生に見てもらったら、これはステップレミングという子だよ、みたいな。で、僕も、まあ、ステップレミングだろうなとは思ったんですけど、まあ、その動物病院の先生と話した結果、完全にステップレミングだということで、見てもらってもね、健康な子だったので、うちに来て、僕が飼育しているっていう状態の子になります。で、名前はモンパチちゃんと名付けました。モンパチちゃんを見てもらって癒されてもらえたらなと思って、今日は紹介したいと思います。で、このモンパチちゃん、女の子で、ある日ケージを掃除しようと思ったら、モンパチちゃん以外の子がうごめいてて、パッと見たら赤ちゃんがいて生まれてたんですよ。こういう小動物って赤ちゃん生まれたら掃除とかは避けるように飼育してるんですけれども、なので最初ね、2匹いるなと思って2匹かなと思って見てたら、だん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 成長してきて、出てきたらね、4匹いました。なので段ボール箱に紛れ込んでた時にはもうすでに妊娠してた状態でやってきて、ケージに移してある程度したら出産したっていう奇跡の連発みたいな。そもそもね、牧草に紛れて出てくること自体がまずびっくりじゃないですか。で、飼うことになって飼育環境を整えてモンパチちゃん過ごしてるなと思ったら妊娠して、ダブルのびっくりでしたね。というわけで今日はそんな赤ちゃんとお母さんモンパチちゃんを見てもらいたいと思います。これ今オガグズの中に潜ってこうちょっと動いてるじゃないですか。自然界だと穴掘りが得意で潜る習性があるんですよね。食べてる食べてる。これちなみに生まれた赤ちゃんです。ちなみにね、こう指と比較するとね、ほらこんな感じ、こんな。オガグズついてんじゃん。で、今この食べてる子以外の4匹はですね、お家の中に今入って寝てるんでしょうね。ちなみにこの子がモンパチちゃんね。モンパチちゃんと赤ちゃんの大きさの違いはこんな感じ。結構ね、ステップレミングはね、人に懐っこいっていうことも言われてるみたいなんですけども、すばしっこい一面もあるのでね、赤ちゃんの頃から触れ合ってると比較的ね、人間には懐いてくれるみたいですね。どこにいる？出てきた？いました。捕まえたよ。ステップレミングちゃんはですね、見た目ジャンガリアンハムスターに似てるじゃないですか。ただジャンガリアンハムスターは草食系に近い雑食って言われてるんですけれども、ステップレミングは完全草食なんですね。そこが違うかなっていうところで食べるんですよ。どうぞ。
うん、ステップレミングの特徴でもある背中の一本線ね。どうですこの可愛さ、赤ちゃんたち可愛いですね。みんなハムスターってより自立っぽいね。あ、そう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 、プレーリードッグに似てるって言われてて、うちにいるおもちちゃんはリチャードソンジリスなんだけど、プレーリードッグがいて、リチャードソンジリスはミニプレーリードッグ版みたいなこと言われてて、このステップレミングは超ミニチュアプレーリードッグみたいな感じで言われてて、食性とかハムスターよりジリスの方に生態は似てるって言われてるから。じゃあお母さんのとこ行く？みんなお母さんの元へ。赤ちゃん寝てます。みんなお家に入ってったよ。赤ちゃん行かないの？みんなここにいるんだよ。はい、というわけで本日はですね、ここにいるミラクルステップレミング親子を紹介しました。皆さんもステップレミングに癒されてくれましたでしょうか。赤ちゃんたちはね、これからすくすく成長すると思うので、成長が楽しみですね。4匹の赤ちゃんの名前はですね、これから考えて今後発表していきたいと思います。はい、というわけで本日も動画見ていただいてありがとうございました。この動画がいいなと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。また次回の来園もお待ちしております。バイバーイ。